こんにちは、篠田節子です。今日は、取材とそれから没原稿の話という小説家の舞台裏について、皆さんに大公開したいと思います。どうぞ、笑ってみてください。と、小さい頃の、思い出って言いますと、夏休みっていうのは、これが1年のうちで一番楽しい季節だったんですけれども、その時にですね、まず楽しいことの第一はプールっていうのがあるわけなんですよね。で、暑くってしょうがないと。で、暑いからそれでプールに行って泳いでくる。泳ぐともうぐったりしちゃって何もやりたくない。当然宿題なんかやるはずがないんでございまして、それで帰ってきて何の楽しみがあるかというと、漫画本とかテレビっていうのはなかなか漫画本は親が買ってくれないと。で、そうするとテレビも面白いものはその時間帯メロドラマかなんかやってて、小学生としては面白くない。で、どうするかというと図書館に行って本を借りてくるわけです。それでプールに行って帰ってきて、昼寝しながらこう寝っ転がって本を読むっていうのが小学校の頃の楽しみでしたけれども、その中で私がよく借りてきたのは小学校の4年生5年生ぐらいでしたので、外国の物語ですね。で、そういったものが好きでよく借りてきてまして、当時こんな分厚い本で国ごとになった名作の文学全集っていうのがありまして、イギリスとかフランスとかドイツとかっていうふうに国ごとに分かれているのがありました。で、その中で今でも覚えてるんですけれども、ブルーの男の王子様か何かの写真、絵ですね。あれはね、油絵が表紙についていたんですけれども、イギリスの小説ということで出てきたものが、借りてきたものがありまして、で、それが失われた世界だったわけです。まあ、その分厚い本の中の多分一部分だったようには記憶してるんですけれども、そこにありました失われた世界っていうの、実はこれはもう本当に夢中になりまして、当時としては海底2万マイルとか、それから「こんちき号漂流記」とか、そういったものが本当大好きで読んでたんですけれども、その中で出会った失われた世界っていうのに夢中になりました。で、何と言ってもこう、まず舞台設定っていうのが南米で、南米の深い峡谷によって隔絶された世界、その中に恐竜がうようよしてた。ちょうど今で言えばマイクル・クライトンの「ジュラシック・パーク」みたいな話なんですよね。で、まさにそのマイクル・クライトンの「ジュラシック・パーク」の続編が「ロスト・ワールド」と言いまして、この失われた世界、私が読んだ版とちょっと違うんですけれども、表紙はこういう具合になってますけれども、その失われた世界「ロスト・ワールド」で現代は同じものついてるんですけれど、実はこのマイクル・クライトンの本はジュラシック・パークの方が面白くって、続編の「ロスト・ワールド」はあまり面白くないんです。で、ですね、ところがこちらのアーサー・コナン・ドイルの「ロスト・ワールド」は大変に面白い作品です。で、児童文学としてもともと書かれたものではなくて、大衆小説、大人向けの小説として書かれたもののジュニア版なんですけれども、やっぱり大衆小説で大人向けで書かれているものとは言っても、やはり当時の最先端の科学に取材しているというのが読んでみるとよくわかります。何しろ100年も前のに書かれたものですから、どうしても内容からすると今では保護の対象になっているようなアマゾンの大密林が、大密林じゃなくてアマゾンの原生林ですね。で、これがとてつもない未知の世界として描かれていたりとか、でまさかいくらなんでもこういく谷に隔絶されてても、いくらなんでもあんな場所に恐竜が生きてるわけがないんですけれども、それを分かっていてもなおかつ面白いと、100年の時間を超えた楽しさっていうのがありますね。で、実は私はこの番組のためにちょっと前に本屋さんを回りまして、幼い頃読んだ失われた世界がないかと思いまして探しました。八王子とそれから新宿2軒探してみましたけれども、とうとうありませんでした。
どういうことかと申しますと、児童書のコーナーということを今回回ってみて改めて感じたんですけれども、児童書のコーナーのほとんどが参考書になってます。それで児童書の中のその児童書の中でも多くを占めているのが、圧倒的多くが漫画ですね。でその他にも小さい子の読む絵本で、小学校の4年生5年生6年生の読むような活字で書かれた物語文学といえるようなものはまず少ないというのが、これは感じました。かなり大書店でもそういった状態です。で失われた世界はどこにもありませんでした。まあ、この地球の上のどこにもないんでしょうけれども、本屋さんの棚にもどこにもありません。あの年代の 4年生5年生6年生のお子さんがの置かれている状況っていうんでしょうかね、学校から帰ってきたら塾か宿題か、あるいはその合間に息抜きで漫画を読むっていう、そういった生活っていうのが垣間見えるような感じがして、まあ、私としては泳いではひっくり返ってこうした冒険小説を読んでいたって少女時代を過ごした私にとっては、まあ、覚醒の感といいますか、ちょっと危機感を覚えるような状態です。で、せっかくの夏休みですから、ぜひ多くのお子さんに楽しい物語世界、本当に何ていうのかな、活字の上で冒険ができます。いろんなゲームとかアニメとかビジュアルですかね、視聴覚系の楽しいものっていうのはたくさんありますけれども、この失われた世界のような作品ですよね。でここのところ読んでみると分かるんですけれど、ぜひできれば一節朗読したいようなもんなんですけれども、読んでみますと、まあ、これはコナン・ドイルの力でもあり、活字の力でもあり、役者の力でもあるわけなんですけれども、見事な映像が頭の中に広がります。でそれはもう単に二次元に過ぎないアニメとかゲームをはるかに超えて、壮大な三次元の世界ですね。匂いとか痛みとか映像はもちろんなんですけれども、そういうのまで感じさせてくれるような力を持っている小説です。ぜひこれは大人ものもあるんですけれども、大人が読んでも面白い作品です。早川文庫から出てますね。で少年少女の方といいますか、少年少女のお子さんをお持ちのお父様お母様、なかなか本屋さんにはありませんけれども図書館にはあります。ぜひご一読くださいませ。ロストワールドっていうのが、まあ、小学校時代の一番心に残った本になっているんですけれども、残念ながら日本の名作文学次々読まされていきましたし、それからあとは星の王子様なんていうのをこう担任の先生から勧められたりするわけですよね。でそれからドリトル先生もありますね。で大体小学校の先生が勧める小説っていうのはこれは面白くないということに相場決まっておりまして、なんかどっかどうも感動はするらしいんだけれどもどうもピンとこないと。で感動しろと言われても、青春の挫折を扱ったもの、それから青春の挫折と再生ですか、そうしたものとか、あと親子の情を扱ったもの、それと人情の機微を扱ったものと言われましても、機微とかファンタジックなものっていうのはまだまだ小学生の暴れたい盛りの小学生ってエネルギーが体にもういっぱい溜まっていて、外に向かってバーッと走っていきたいような年代の子どもが読めって言われても、そういう繊細なものっていうのを感じろというのが無理なんですよね。
て、私としてはやはり壮大な物語世界で、できればもう秘境、もうこれに尽きます。秘境でなければ海底で、海底2万マイル、本当に素晴らしい作品でした。ロストワールドと海底2万マイルですか。この2冊ですよね。私は児童文学のベストあげろと言われたら。で、それと今度はノンフィクションになってくると、金色号漂流記と、あとね、沈黙の世界って言いまして、ジャック・イブ・クストの作品だと思うんですけれども、これがノンフィクションの中では大変印象に残ってます。で、そんなこんなでそのまんま中学生になってしまいまして、で、世界の今度は文学、トルストイとかに入っていくんですが、これがまた中学生にとっては面白くないと、我慢してモーパッサンも読んでみる、トルストイも読んでみる、ドストエフスキーも耐えて読むんですけれども、その中の罪の感覚とか倫理観、神、そういったものっていうのが、それまで人生の挫折も何も知らないで、やっぱり元気よく生きてきた小中学生に分かるのかって、これもまた分からないと。だから小さい頃からそういった名作文学っていうのを子どもに強要されても困るんだろうなという気がしてしょうがないんですよね。で、そのままですね、中学校の時何を読み始めたかっていうと、ノンフィクションが多かったです。やはり卑怯もの多いんですけれども、まあ、卑怯なんていうと、そこの場所に住んでる方々がいるわけですから怒られるわけですが、まあ、なるべく卑怯という言葉は使わないようにしたいと思いますが、で、中学生ぐらいになるといくつも面白い本が出てくると。で、次第に物語文学からノンフィクションの方に広がっていくわけですね。で、中学校1年生の時読んだもので、何よりも心に残っているものが野生のエルザ、永遠のエルザですか。もう一作あったんですがちょっと忘れまして、この三部作と、それともう一つ、表紙までよく覚えているのが、ニューギニアの高地人、カナダエスキモ、アラビアの遊牧民という、この本田勝一さんの三部作になります。で、これでもう本当に地球の上にはなんていろいろな人々が住んでるんだろう、単に住んでるんだろうってことではないんですよね。この本は高神性とか秘境のイメージではなくて、その民族がそれぞれの文化を持っているというところに入ってくるわけです。で、必ずしも先進国の西洋の感覚というのが絶対的なものではなくて、で、日本人の感じている清潔感とか倫理観とか、そういったものが正しいということではなくて、それぞれの民族の伝統があり、文化があり、宗教があり、言語があり、で、その中で何が正しいということではなくて、文化というのはそういうふうにいくつものあり方があると、人間の在り方っていうのはこれだけ様々だなのだというようなことをですね、で、いろいろな厳しい環境のもとに、それぞれの文明なり文化なりを発達させて生きてきているっていうようなことが書かれてまして、これも大変に中学生の時にですね、今まで卑怯と思われていたところの見方が180度変わっていったという、大変に印象的な本です。それでは小説家としてのスタートしたばかりの時期の思い出話みたいなのをちょっとしてみたいと思います。今これが斎藤家の核弾頭っていう本で、去年のこれ何月でしたかしら、3月ぐらいに出た本だと思います。3月、ごめんなさいね、ちょっと失礼、4月です。4月に出た本なんです。でですね、ところがこれを書いたのが実は1992年の約5年前ですね、確か秋ぐらいだと思います。というのは、なぜそれが5年も経って出ているのかっていうような話をちょっとしたいと思うんですけれども、私が小説家
として出てきたのが、90年の11月になります。でこの時に小説すばる新人賞というのを取って、初めて雑誌に自分の作品が活字として掲載されたわけですけれども、実際には単行本が出たのが91年の1月ですので、それから7年間、今年で8年目に入るんですが、小説家としてやってきたわけなんです。でですね、新人賞というのを取るとすぐに小説家として活躍できるというふうに、もうこの先はプロだというふうにお思いの方もいらっしゃると思うんですけれども、実はなかなかそうもいきませんで、初めて単行本の出た91年から92年にかけて、丸2年間の間に、ここに来る前につらつらこう数えてみましたところ、3000枚の没原稿というのを出しております。でその3000枚なんですが、ですね、没原稿ってどういうものかといいますと、活字にならない原稿です。で出版社に出すんですけれども、これが返されてくると。で返され方はどういうふうにして返されるのかというと、こういうの人の失敗する話っていうのを聞いてると大変楽しいものなんで、詳しく申し上げましょうね。まず喫茶店とか、あるいは会社の応接室に呼び出されます。それでこうその時までボツかどうかというのは分かりません。で一応こちらまでどうぞと言われていきますと、担当の編集者が前にこう座って、場合によっては缶入りのコーヒーかなんかポコンとこう出される場合もあります。で実はっていうふうに言われて、せっかくなんですけれどもという形でどこが悪いという指摘をされて、でこれこれこういう事情ですので残念ながら採用できませんということで返されてきます。であるいはですね、気持ちよく遊んで帰ってきてみると、なんか分厚い郵便物があると、であら出版社からだわって、何の用事かしらと思ってパッと開けてみると自分の原稿が入ってまして、そこに丁寧な手紙が入ってます。でこれこれこういう理由でこの作品は出せませんとやはり書いてあるわけで、でそれもどこの部分が悪いのかということが懇切丁寧にちゃんと書いてありまして、それで返されます。で最悪はほとんどな私の場合ないんですけれども、一般に塩漬けと呼ばれてまして、出したがいいんだけれども梨のつぶてでその原稿については一切触れられないと、連絡なしというやつがあります。で何気なく短編の注文なんか来るんだけれども、時出した700枚がどっかに行ったまんま出したんだけど何にも担当は言わないと。でたまにすいません、あれどうなりましたって言うと、ちょっと待ってくださいみたいな話になると、これが塩漬けといって最悪のケースなんですよね。でそういうわけで、その2年間の間に3000枚こういうボツないしは塩漬けということになっておりました。でですね、塩漬けはこっちへ置いときまして、没原稿で返されたものについてはどういうことが指摘されるかというと、人物造形について、それからテーマについて、であとはテーマ人物造形、それとあと構成ですかね、そういったようなことについて、これはちょっとまずいのでというようなことで返されるわけです。で場合によっては付箋紙がなんか400枚ぐらい各ページに全部ついてくると、そういった状態で返されるんです。でそれはもうもちろん放っておくわけがなくて、それは謙虚に耳を傾けると、これはいろんな小説の各修行っていうのはあるんですけれど、小説修行はいろんなのありますけれども、例えば一生懸命こう名作を写すとか言われますよね。でもそういったものよりかはるかに勉強になるんですよね。で本当に担当の編集者の方々の誠意っ
ていうのを感じます。でよく大変に年配のベテランの編集者がそうやって返してくれるっていう話を聞くんですけれども、私の場合には若い自分よりかもそれこそ本当に当も若いような担当の方がつきましたけれども、若い方々でもその出版社っていうのはやはりノウハウがあるらしくって、どんな若い方でもその返される原稿についてはきちんと指摘できますし、まず本当に聞いてて納得のいくような説明をして返してくれるわけですね。でそれによって新人の作家っていうのがどんどん上手くなっていくと。この3000枚っていうのはまさにそこで終作を書いていたというようなことになります。で本人はそれでいいんですけれども、問題はその返されてきた3000枚の原稿ですよね。で本体実はフロッピーに入ってるんですが、プリントアウトされたものがこんなにたまるわけです。で当時としてはこう新人作家の仲間でこうよく会ってたんですけれども、そのみんなそうやって返される方多かれ少なかれみんな返されてるわけですよ。で何人かでこう実はまたボツが出てみたいな話になっていて、そのうちですね、返された本人たちは別に出版社を恨んではいないんだけれども、返されてきた原稿が行き場を失ってきっと出版社を恨むだろうということになりまして、これはボツの原稿が恨みを持つに違いないと、でボツ例っていうふうになって、音羽とかそれから神田あたりをうろうろとして出版社に取り付くんじゃないかと言い出した人がいまして、で私なんかもそうだそうだと言ってたわけです。でそうこうするうちに小さな出版社が一つ倒産しました。でこれ大変だというふうなことを言ってましたら、別の方の担当が交通事故で鞭打ち症で、私の担当が肝硬変で倒れた。でその他別の方の担当は離婚と。これはやっぱり私たちは何にも恨んでないし呪ってもいないんだけど、この我が家にあるそれぞれの家にある段ボール箱に突っ込まれて押し入れに入っている付箋だらけの原稿がきっと怨念となって各出版社の各担当に取り付いているんじゃないか、もうこれを何とか沈めなければこれは被害が及んで大変じゃないかということになりましてですね、リーダー格の作家がいまして、今時代小説なんかで活躍してます鈴木喜一郎君といいましてね、推理作家協会賞なんかも取ってられる方なんですけれども、その方が中心になって没原稿供養祭っていうのをやって供養してやろうということになりました。で、男女合わせて6人なんですけれども、没原稿を抱えた作家が集まりまして、深夜のお台場公園に行って、そのお台場公園の浜辺に各自の原稿を積み上げました。ちょっとした高さになりましたね。で、まず線香をそんな立てまして、で火をつけて燃やすと。あれは深夜の確か12時過ぎぐらいだったと思うんですけれども、で中心になった鈴木喜一郎君という作家の方は般若心経を読めるんですよ。でですね、みんなでこうお経を持ってきて般若心経を唱えると。で南無阿弥陀仏、南無阿弥陀仏と最後に言って、で成仏するんだよ、もう悪さをするんじゃないよと言って、それで燃やして供養すると。で、その後は精進落としということで飲んで食べて大宴会というふうなことになるわけなんですけれども、そんなことでその当時没になってました私の1000枚ぐらいも燃えていきました。でただですね、体は原稿の体は燃えるんですけれども、魂というのはフロッピーディスクの中にまだ残ってましてですね、各社から戻ってきた、その戻した折に担当の編集者の方がここが悪い、あそこが悪いっておっしゃったところを一つ一つちゃんと直していきましたら、これが無事に4年から5年、短いものは2年ぐらいかけてちゃんと転生しまして再生したわけですね。でその3000枚の原稿のうち、今何冊か本になって出てるんですけれども、そのうちの一つがこれで
斎藤家の核弾頭、これは塩漬けになってたものなんですけれども、6年かかりました。でその間何回となく直しまして、直しを入れてなると。でちなみにですね、どんな本がこういう形で輪廻転生じゃないんですけれども転生してきたかと言いますと、92年に角川から出た変身、それから93年に出たアクアリウムで、夏の最悪、斎藤家の核弾頭、ハルモニアと、この長編で言いますと、短編はまだまだいくらでもあるんですけれども、長編で言いますとこの5冊が無事に生き返りました。でこれ我々は転生と呼んでいるんですけれども、出版社の担当編集者は口が悪いもんですからリサイクルと呼んでまして、ほとんどこう新聞紙かなんかのような言われ方してますが、リサイクル原稿と言ってますが、リサイクルするためにも大変にどちらかというとシェイプアップしたと言ってほしいんですが、確かに2年なり3年なり置いて一つ一つ頭から直してみますと、その小説家っていうのもデビューした後何年もかけてやはり少しずつ力がついてくるのかもしれませんけれども、なぜ自分がこう戻されたのかっていうのがよくわかりますね。でその中で直していって、シェイプアップして本が出るという、こういうことなんです。次は取材についての話ということなんですが、女たちのジハードというので昨年ですね、直木賞を受賞しましたものですから、多くの方がこの本だけは読んでてくださると、それで行く先々で質問されることがあります。一つはですね、たくさんの OL の方にお話を聞かれたんでしょうというのですね。あとこれは年配の男性たちが多く集まるようなところに行くと、先生、冒頭のラブホテルのシーンは先生自身のご経験ですかって、こういう質問が大変多いわけです。でですね、そういうふうに思っていただけると、これはもう本当に小説家冥利につきまして、小説家っていうのはどこまで本当みたいな顔をして嘘をつくかっていうのが勝負ですから、まさに私自身がその渋谷のラブホテルに入ってああいうことがあってというふうに思っていただけると、これは小説家冥利につきますね。で本当に取材の成果なんです、本当のこと言ってしまいますと。で実際にノートを抱えて渋谷の 丸山町ですか、そこら辺まで行って、ホテルの前の部屋の写ってある写真か何かを見ながら、せっせせっせと鉛筆を動かして中で変な顔されると、そういうこともやりましたけれども、ただですね、取材っていうのはそうしたことだけではありませんで、実のことところはいろいろなことをやってるわけなんです。で一番よくされる質問の、たくさんの OL の方に話を聞かれたかということな、聞いたかという質問なんですけれども、それは実は OL の方に100人に聞いても小説となりますとなかなか書けませんで、話は聞きましたけれども、実は法律関係の話とか、それから金融、法律、それから保険会社が舞台になってますから、損保の関係ですよね。で、あるいは農業がテーマになっている後半なんかでは、役所の農林課行って話を聞くとか、そういった取材の方が多くなってます。で、取材っていうのは、物語の上で調べましたっていうのが見えるのもいいんだけど、見えすぎるとどうも格好が悪いと。で調べてないみたいに見えて、まるで本人が経験したことみたいに見えるのが、一番かっこいいんじゃないかなというような気はしてます。それでですね、取材ってどんなものだろうかっていうのをちょっとご説明していきたいと思うんですけれども、まず文献による取材ですね。
それから人に話を聞く取材、そしてその現地に行ってみる取材というふうに。で、普通取材っていうと人に話を聞くっていうのと取材旅行なんかで、まあその場所に行っていろんなことを見てくると、ついでにおいしいものも食べちゃうかとか、そういうなんか楽しそうなおいしそうなイメージがあるんですけれども、実際はおそらく9割5分以上が文献による取材です。で、最近のミステリーとか SF ホラー系の小説ですと、後ろの方に参考文献のリストがついてます。で、特に最近そのたくさんの文献がついてたので印象的なのは、瀬名秀明さんの「ブレインバレー」っていう小説がありまして、それはもうびっしり後ろに書いてありまして、書き始めたばかりの頃、実は私インタビューに行ったことあるんですけれども、そうしましたらもう400冊以上もの大脳についての学術書をかなり含んでですね、なんかもうお読みになってたということでした。で、小説書くっていうのは実は割とそういったようなことでハードな文献などを読みこなしている時間っていうのが多いものなんですよね。で、そういった本を読んでの取材の目的っていうのはどういうことかって言いますと、例えばテーマについてですね、テーマにこれは直結してくるんですけれども、そうですね、テーマに直結してくる部分で、著者自身がそのテーマについてどのように考え、どのように捉えていくかっていう、その著者自身の見解をまず作るために読み込んでいかなければならないと、関連書ですね。で、それともう一つ、小説の中にはたくさんの登場人物が出てくるんですけれども、たくさん出ないものもありますけれど、その主な登場人物がいろんな職業についてたり、いろんな立場にあるんですが、それぞれそのテーマについてあるものの考え方をしなければならない。作者の見解っていうのが一つにあるんだけれども、その中でドラマを構成する登場人物たちの一人一人のものの考え方をまず作っていかなければいけない。ものの見方、考え方で、そのためにたくさんの本を読んでいって、それでこの人はこのテーマについてこういう考え方をする。で、その反対、その登場人物の恋人はじゃあこういう考え方をする。で、そこですれ違っていく、対立する、それからまあ共感すると、で、そういう関係が生じてくるっていうことになるわけです。だから最も重要な部分になってきますね。で、それとあともう一つ、全くとんちんかんなこと書けませんから、基礎的な部分っていうのは押さえておかなくてはいけないんで、そのあたりもちゃんと読んでおかなければならないっていうことになります。で、ですね、私なんかもちょっと面倒くさいもんですから、参考文献っていうの後ろでリストにしては書かないんですけれども、実は結構な、積み上げれば相当な数になると思いますね。で、ここでは、まあ、女たちのジハードについては今申し上げたんで、「ゴサインタン」っていうこの小説で、これは一昨年の、8月ぐらいに、8月か9月に出たものなんですが、国際結婚をした女性が神がかるというような話になります。で、その国際結婚した女性が何人かというと、ネパール人と。で、ネパール人の中の山岳地域に住んでいる少数民族という設定で書いてます。で、これ書くにあたってですね、まず国際結婚ってどんなものだろうかっていうので困っちゃったんですよね。で、何も知らないと。で、農村にフィリピーナがお嫁に来ると、そういうことがありまして、で、そのイメージで書いていったんですけれども、何かどうも書いて
書く前でした、すいません。農村にフィリピーナが来ると、でそういった話にしようと思っていろいろ調べてみると、でそのためにはどういった法律関係があるんだろうかっていうことで見ていくわけですよね。でその真ん中につく人たち、立つ人たちはどんな方なのか、世話をするのはどういう人たちか、それによってどういう問題が生じるのかといったようなことも調べなければならないと。で、まあ、入管法から始まって民法っていったようなもの、それとあと国際結婚の実態がどういったものかっていうようなことについて調べるわけです。でそれとですね、あと舞台が農家の地主ということですので、農業についても知らなければならないと。で平成の現代の都市近郊の農業っていうのはどういうふうな形になっているのか、あるいはどんな作物が植えられているのか、であとはちょっとその前の豪農の歴史みたいのも出てくるんで、現代経済史を一応知っておかなければならないと。であとは民族間の他の国からお嫁さんをもらうっていうことで、その間で出てくる葛藤があるんで、民族学みたいなものも必要になってくる。であとは神がかりということなんで、シャーマニズムとか、それからネパール人ということですから、 ネパールの仏教で、ネパールの仏教に大きな影響を与えているチベット仏教についてもある程度知っておかなければならないということで、際限なく文献っていうのは読まなければいけない文献が広がってまいりました。でですね、読んだのはこのようなものなんですけれども、こうした分野のものなんですけれども、もう今何冊ぐらい読んだのかほとんど覚えてないんですよ。で次から次と机の周りにそういった本を重ねておいたら、置き場所がなくなりますんで、まあ、次とこう片付けていっちゃうもんですから、まあ、常時10冊ぐらいの本が手元にはあるんですけれども、その場面書き終わったらちょっとこう避けておくみたいな形になってますね。最後の段階でその現場へ行ってみるということになるわけです。で最終段階、まあ、文献を読んでからっていうこともありますけれども、私の場合は大体取材旅行でその現場に行くっていうのはお金もかかりますしね、本当に最後の最後になります。でこれは御参院団と、それとですね、6月に出ました講談社から出たんですけれども、最新刊で弥勒という本がありまして、それとの両方の取材を兼ねてなんですけれども、ネパールに参りました。でですね、ネパールのガイドブックで当然のことながらあらかじめ全部チェックはしておきます。それとたくさんの旅行記も読んでおくわけですよね。でもうこれで本当にごく一部だし、行くほどのこともないかなというふうには思ったんですけれども、これは作家の夢枕漠さんという方がいらっしゃいまして、神々の頂という本でネパールを舞台にしてます。で方は20年間ネパールと行き来していたそうで、大変現地については詳しいんですけれども、アドバイスいただきまして、とにかくそんなこと言ってないで、カトマンズだけでもいいから行ってみなさいと、行ってみれば本当に現地の街の匂いっていうのが分かると、行ってみるか見ないかでは大違いなんだからということで勧められて、重い腰を上げて行ってまいりました。それでですね、何枚か写真なんかがあるわけなんですけれども、実際に相当に違いました。主にガイドブック旅行記両方ともそうなんですけれども、現地の日常的な人々の生活とか、あと住宅街の様子っていうのはあまりないんですよね。でこれはどういうことかっていうと、海外に行って日本のガイドブックジャパンと書いてあるのをぜひ手に取って見ることをお勧めするんですが、その海外の
で売られている日本についてのガイドブックで日本がどのように紹介されているのか、芸者さん舞妓さんの写真がデーンと出てきます。それで浅草の建物、浅草あたり界隈の一番仲見世通りかな、なんかそこら辺が町として紹介されてます。であとお寺ですよね。でそれを見て、それとあと温泉なんていうのもありまして、日本と違って、まあ、倫理的な意味でいろいろ規制の厳しい国ですと男性が露天風呂に入ってたりしますね。でそんなようなところで岩風呂と寺と浅草仲見世と舞妓とこういったものについて日本が紹介されていますけれども、ガイドブックっていうのは、まあ、大体どこもそういったようなもので、ネパールっていうと寺、それから寺でも特にヒンズー寺院でヤギを生贄にしているとか、それとかあと何ですかね、やっぱり最もその国の伝統的なもの、それと後進的な部分っていうのを特に取り上げ、ことさら取り上げて書いていくっていうような傾向があるんですよね。もちろんそういうものでなければ観光としての魅力はありませんから。でも観光で行くわけではなくて、あくまで取材していこうとすると、小説のためにというふうになりますと、それですとちょっと困ってくるわけなんです。本にはこう書いてあったんだけど随分違うなと思われるようなところがあります。例えばネパールなんですけれども、行ってみると信号が全ないんですよ。ネパールのカトマンズの国がの中で、ですごい交通量の多いところも信号がないと、であらあらあらとこうやってチラチラ見ていくわけなんですよね。でも信号があったらしい、ポールはあるんだけど信号の本体ないと、どうしたのかなと思ったら暴動で全部壊されてると。でそのガイドさんに聞いてみると、もうちょっと前に起きた暴動では催涙ガスが全部撒かれたんで、とにかく目が痛くて街を歩けなかったという、こういうような言葉が返ってくるわけです。で、まあ、民主化が進んでいるんですけれども、まあ、民主化が進んでいるからこそなんですが、王朝、王室との大変緊張した関係もどうやらあるらしいと。で一般市民の方っていうのは政治意識が日本なんかに比べてはるかにどうも高いみたいですね。でそれは日本に出ている本ではほとんど触れられてないんで、どうしても日本で出ている旅行記っていうのは山と神秘っていうキーワードで語られてしまいますので、向こうの町の人々が何を考えてどういったものに関心を持っているかっていうのはなかなか旅行記からは伺い知れないということになります。であとは新聞その他についてなんですけれども、国際的な問題についてはあまりネパールあたりだとそういうのには載ってこないです。で、まあ、そんなことで行ってみて初めて、まあ、国の中がどうなっているのかっていうのがなんとなくこう分かってくると。であとはですね、研究所なんかによりますと、ネパールというのは多民族国家であると。だけれどもその民族紛争っていうのはほとんどないし、各民族がもう仲良く暮らしていると。でも混じり合ってるから特にどこの少数民族の問題っていうのもないんだというふうに書いてあるんですけれども、行ってみるとそのカトマンズの人々、カトマンズの人々が、まあ、ネワール族っていう方が多いんですけれども、そのネワール族のガイドさんが若いやはりネワール族の運転手さんに向かって一緒にご飯を食べながらそのネワール語について講義をしてるんですよね。これはネワール語ではこういうのよって私たちに言いながらその運転手さんにも言うと。でその後でパッて何か言ってるから、今何て言ったんですかって言ったら、そのガイドさんが言うには、あなたもネワール人なんだからネワール語を忘れちゃダメよというふうに言ってネワール語を教えていくと。それじゃあどういう言葉普通に話してるのかっていうと、これはネパール語になってくるわけです。でインド語とちょっとヒンディー語とちょっと似ているんですけれども、ネパール語っていうのは、でネワール語っていうのは、まあ、かなり、まあ、全く違う言語のようです。
で、その時なんかこうガイドさんのニュアンスからすると、そのネワール族の誇りみたいなものっていうのと、忘れられていく無念さみたいなものを感じたんですが、これは後で調べてみますと、カトマンズという都市がネワール人によって作られた都市であり、そのカトマンズの文化というのはネワール文化というふうにも言い換えられると。で、ネワール語による詩とか、それから歌ですね、あと小説みたいなものも含めて、大変に高度な文化っていうの、ネワール語文化というのがあるんだけれども、現政権によってその次第にネワール語っていうのは消えていくわけ、消えつつあると。で、公教育からも公共放送からも消えていくし、いろんな形で弾圧も受けていると、少数民族の言語ということでですね。で、そういうことを後から知りまして、その時の、ガイドさんのせっせと若いネワール人の運転手さんにネワール語を教えていたっていう気持ちっていうのかしら、それも大っぴらにしないでそっと教えていて、あなたも忘れちゃダメよっていう、覚えなくちゃダメよって言ってた意味が後で分かったというようなこともありますね。で、小説っていうのはいろんな小説あると思うんですけれども、特にエンターテインメント小説の長編っていうのは、ちょっとこうビルディングを作るのとよく似てまして、どれだけ地下を深く掘っていって、きちんとした形で鉄骨を組み上げていくかによって出来が相当違ってくるということになるわけですね。で、地下を掘る作業っていうのは、まさにこう読んでいくことっていうんでしょうかしら。それで、文献を読んで基礎工事をきちっとやっておくと。で、その上に堅牢な骨組みを立てていくということですね。これは鉄骨っていうのは、その調べていったテーマに対する本人の理解がどこまで進んでいるかっていうことによって、その鉄骨の組み上げた鉄骨の堅牢さっていうのは決まってきます。で、そこにコンクリートを流し込んでいくわけですよね。で、結局見えるのはそのビルの外観だけですので、まあ、大変にタイルが美しいビルであったり、それから白亜のお城みたいな形の建築物であったりするわけですけれども、ステンドグラスみたいなものが場合によっては輝いている。で、見た目はいくらそうであっても、その内部っていうのは本当にがっしりとした、ある意味では殺風景なような、鉄骨でありコンクリートであり、大変に近い、地下を、大変に深い地下を持っているということなんです。で、だからその取材っていうのは、あくまで基礎工事っていうの、基礎と骨組みをきちんと固めていくものということですね。で、まあ、以前の文学観からすると、文章という形で美しいレンガを作り、一つ一つ下から積み上げていくという形で作っていった方もいるとは思うんですけれども、ただですね、今みたいにエンターテインメントの長さも長いですし、作品世界自体が大きなものに、私に限らずみんな取り組んでくるようになりますと、やはり一つ一つブロックじゃなくて、レンガ、日干しレンガのようなものを一つ一つ積み上げていく方法ですと、なかなか限界があるかなということで、皆さん大変な取材をされるようになっているように思います。